はい、どうもおはこんばんちは、ウエスタン木村です。今日はですね、ジョジョフェスのですね前半の残りを聞いてみたいと思います。なぜか急にそう思ってしまったので、弾いてみようと思います。ただし、ジョナサン・ジョセフがですね、弾けたら終わりということにします。まあ一応5セット目まではちょうどあるのでやってみようかなと思います。では2回目ですね、参ります。さあ、泡の色は何色だ。さあ当然虹、しかし稲妻走らず1枚のミス。これは寒い、やらなければよかったか。さあ、どうリオブランド。さあ3枚目、どうロハン先生。4枚目、どこ稲妻走ってはいるが、ハンティン。さあ5枚目はブラフォード。6枚目、どこ稲妻走っているがジョナスさん。さあ7枚目、どこ、うん、寒いね、オーヤジ。さあ8枚目です、ドラナ稲妻走っているがロハン先生、また見たね。さあ9枚目なんだ、当然音石、ありがとう音石。でも正直使ってないですね、強いのは分かるんですけど。ただまあ覚醒数がかなり上がってきたのでこれから使おうと思います。さあ仮面直しは1枚のみ、これは外れではないですね。音石がねプラス5になったので全然外れではない。ただしビギナーズガシャにねやってきたのでね、そういう意味ではちょっとどうかなっていうのはありますけどね。まあ外れではありません。音石くんありがとう。さあそしてですね、3回目、さあ行ってみましょう、参ります。さあ3回目は稲妻走らず1枚のみ、ちょっと寒い感じですね。はい小池くん、はい2枚目、ドラララララで、どうにもならないですね。さあ3枚目が終わり、4枚目、ドラララでルー。さあ5枚目、春が多い、ちょっと寒いな。6枚目は稲妻走っているが、やっぱりしぼーい。さあ7枚目、稲妻走っているがジョセフ。8枚目も音石で、さあ9枚目、何が出てくる。マムディシー、最近どっかで見たな、これは痛い。さあ1回のみ、ちょっと寒いな、お寒い感じとなりました。これはいや前向きに行こう、前向きに行こう。さあそしてですね、4回目、参ります。1枚は確定なので安心しては見れるのですが、そういえばワムディシの学生見てないですね。稲妻走る、これは2枚以上確定、2枚は確定。さあ荒ぶることができるのか、抜けサーク。さあドラの稲妻走ってカットイン来ました、なんだ、アクト2、アクト1ですね、これね、アクト2だ、アクト2ですね。重なるのはありがたいが、3が欲しかった。どうせなら3が欲しかった。さあ、5枚目かな、5枚目。おしげち。6枚目、どこ。さあ、
白ポロです。さあ7枚目、もう1枚来てもええんやで、辻あーや。さあ8枚目、どこどこ、これは2枚ハンティン。さあ9枚目は来ました、こいちくん、しかもプラス1来ちゃいました、ありがとうございます、ありがとうございます。これ、後半来なくてもいいと思うかな。いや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 、いや後半ちょっと考えさせてください。次もは引きますが、後半はちょっと考えさせていただきます。どうするべきなのか、引けちゃったら引けちゃったでですね。まあ当たりは当たりですね。しかもプラス1なので。おっとまた来た、なんだ、何が来る。お前ら、まあ、カムーはね何気に強いのでいいんですけど、バンカー、いやあ、当たりは当たりのはずなんですけどね。なんだこの惨敗感は。いやいや切り替えましょう、新キャラ当たってるんですから、新キャラ当たってるんですから。どうせならジョナセフ欲しかったですね。さあアヤさんはまだアビタンしておりません。チベチはアビタンしております。さあそしてアクト2が本当に強くなってきた。今回は赤キャラ強いね。さあそしてカムーも何気にプラス4、ありがとうございます。何気に強いんでね、カムーも使います。さあそして運命の5回目、こうなってくるとね、どうなんだろう。ジョナセフ欲しいですね。では参ります。さあ泡の色はというより稲妻は走るのか、走らなかった、荒ぶって欲しかったですね。さあダニエル・ジェダービー3枚目、どこどこどこ、なんかお寒い時はお寒いですね。ターマミーですね。そしてジェイガイルの旦那4枚目、ドラララララで期待は困る、コメルがいうか、こうさあどこどこどこでチャカ。さあ7枚目、ターマミー8枚目、おそらく8枚目、ホエバ、お久しぶりにダイヤガシャで見たような気がします、シーンですね。さあ9枚目、ちょっとコメントに本当に困るんですけど、ありがとうございます、シゲチですか、シゲチありがとうございます、ありがとうございます。本当にダルブラ攻略しやすくなってきましたね、ありがとうございます。なんだ、泣いた方がいいのか、私あの惨敗臭が全くなくなりました、ありがとうございます、聞いてよかった、本当にありがとうございました。ワンツースリー、さあ稲妻が走って赤ちゃん、もう1枚 SSR 欲しいところ、あーこれは来ない、ジョセフ・ジョースター、ちょっと最近バカつきですね。爆死臭もあることがあるんですが、さあシゲチがこれでプラス6、義務教育終了。いやーこれはびっくりしました、びっくりしました。ちょっとコメントにね困っております、ありがとうございます、ありがとうございます。いやまあ、目的のが引けたのでジョナセフがね本当欲しいところになってきたんですが、ちょうどねダイヤもゼロになったので、まあ、これ以上引くことはないのですが、
まあ、また、後半ねリセットした後、考えるとします。ではですね、動画をですね最後までご覧にいただきまして誠にありがとうございます。またどっかの動画でお会いいたしましょう。ではラサバタイ。